よいしょー !RD、ゴッドオブクレイジーのリドと申します。よろしくお願いします。今回ね、ちょっとね、初カメラマンがいるということでちょっと緊張していて、今いるんですよね。ちょっと初カメラマンがちょっとそれで緊張してるんですけど、頑張ってできたいと思います。で、今回なんと、1分間にくしゃみ何回できるかチャレンジやっていきたいと思います。で、それでちょっとね、僕、くしゃみ、ちょっとね、なんて言うんだろう、くしゃみってあんまり慣れないんですよ。あんまりそんなに僕くしゃみすることがないんですよね。だから、今回、1分間に何回くしゃみをできるかということで、チャレンジしていきたいと思うんで、皆さんよかったら見てください。レッツよいしょはいよやっていきたいと思います。今回ね、使うもの、綿棒、塩コショウをやっていきたいと思います。OK、これでいこう。ちょっとね、あまりの怖さでね、やばいんだけどね。よし。じゃあ、カメラマンの人、お願いしたいと思います。はい、タイマーですね。タイマー1分測ってね。頼むよ。1分ね。はい。いきます。よーい、ドン。よいしょいぜー。くしゃみ出るなんで出るのこれくしゃみ出るなんでこれ出るの30秒経過でーす。30秒。くしゃみ出るこれくしゃみこれくしゃみなんでこれ出ねえんだよこれよなんで50秒経過。50秒です。わさび1分終了。はい、終了でーす。やっと出た。